させていただきます。今日は、よろしくお願いいたします。今日の、課題なんですけれども、テーマなんですけれども、この間に、国学院の方で、公開した、論文のに基づいてちょっと、紹介していきたいと思います。この論文は、フランスの方で法制史を専門化しているブレスト大学の教授、フィリップ・ピショブラワーの先生に、書かれたものです。彼の専門はアンシェン・フランス、つまり革命以前のフランスを中心に、見ておりますが、今回はいわゆるその絶対君主制、というテーマで、これから紹介していきたいと思います。元の論文の名前は、アンシェンレジームの絶対君主制は専制政治だったのだろうか、という、題目になりますが、それに寄せて簡単にちょっと絶対君主制は何であるか、それから、私たち、現代におかれて何である、どういうふうに役立つか、ちょっと考えていきたいと思います。まず、一般的に現代人は、絶対君主制、あるいは絶対君主主義、あるいは、王権真実説といったような言葉を使うときにかなり、悪いイメージになっているはずです。そうじゃなければとてもありがたいのですけれども、おそらく、一般的に言うとそういうような、ところがあります。一言で言うと、絶対君主主義も王権真実説といったような表現ですね、言い回しは革命の後に出来上がった言葉であって、いろんな意味で、フランス革命を正当化するために、その前の、アンシェンフランスを、非難するということで、かなりそのアンシェンフランス、その昔のフランス、つまりフランスの王権の、現実を無視したところで、イデオロギー的なところで出来上がった文が大きいです。これからちょっとだけ、ピショ先生を読ませていただきます。真珠権絶対君主制、あるいは王権真実説というときに、独裁政治ある専制政治だという偏見が今でも広まっているままだと言っても良いでしょう。こういった通説めいた、説は法制史をやると実は伝説であるということは専門家の誰でも認めるのですが、これほど史実に反する説が一体なぜ通説になっているでしょうか。革命以前からこの伝説の起源を追うことは可能です。王権真実説、あるいは絶対君主制といった否定的な説の定着に大きく貢献したのは、主に18世紀の自由主義思想家たちと1750年代以降の高等法院による還元権の乱用という2つの系統に由来しています。ちなみに、自由主義思想家たちというものは基本的に啓蒙思想家に当たると、言えると思います。続けます。さらに言うと、大学名は自分の正当化の論証を立てるために、この2つの系統による絶対王政説を再編成して最大限に生かしました。このように学会と研究の成果を無視したまま、世界中の多くの教科書で教えられているように、国民が揃って立ち上がって自由を取り戻すために君主制という独裁政治に同盟を指す革命だという伝説が出来上がって以来、いまだに続いています。そして、バスティージ奪還こそこういった神話の象徴となりました。しかしながら、王権の歴史を見ると、確かに絶対君主制だったとは言っても、君主制は絶対主義的な政治を敷こうとは一度もしませんでした。ですから、革命以前から実際に用語として使われていた絶対君主制をあえて間違って理解して、絶対主義
という意味で捉えた挙句に現在広まっている通説になった神話につながります。というのもフランス語では絶対主義とか絶対主義的といった表現自体は1789年以降にできた言葉なのです。まさに大革命とそれから生じた政府体制を正当化するために革命が必要としていた悪役として絶対主義的な君主制という表現を作り出しました。政治的な意図で作られた信号であって歴史上の事実を無視してその概念は、恒久的に採用されました。要するに革命以前に存在していた絶対君主制という用語と信号となる、絶対主義との表現をあえて混同させて事実と捏造を混ぜて絶対主義な、真珠説という神話は作られました。ここでは本来の絶対君主制は法制史という観点からも史実という観点からもどういった政治だったのかを探ってご紹介できればと思っております。まず、一旦ここで止めます。何度も王権学会で、紹介してきたことでもありますけれども、やっぱり革命以降のいわゆるその、昔の言葉あるいは表現を使いながら全くその逆の意味あるいは新しい意味を入れてでいろんないわゆるその現実に反するものやあるいはその政治的な意図を織り込めて利用あるいは悪用していくといったような過程は、その絶対君主制あるいは、王権真珠説というような表現はまさに、典型的なこういった表現だと思います。あと、いわゆるその国民とか国家とか、パトリアとか、いろんなそういう言葉がありますけれども、それはまさに一つのあれです。さて、そもそもそれはその革命以降のつまり独裁政治というような意味になったんですけれども、その革命以前に普通に絶対君主制といったときにどういったような意味だったのかちょっと紹介していきたいと思います。ちょっと、まだ読ませていただきます。まず絶対、という言葉の語源を探っておきましょう。ラテン語のアブソルトゥスはその語源です。純粋、誠のという意味となります。要するに絶対君主制という本来の意味は、そして革命以前の人々はその表現を見たとき、まずこのように理解していましたが、権力が小機関に分離されているというイギリス系の混合君主制の反対語として絶対君主制という用語は法律家の間に使われるようになっただけです。つまり、革命以前の書物を見ると絶対君主制という表現はイギリス、その当時、流行ってきたいわゆるそのイギリス系の、混合、君主制つまり、王権に対していろんな他の、権力があってそしていわゆるそれぞれの権力の間にある種の均衡を、バランスいわゆるそのアメリカ系のバランスチェックじゃないんですけどもそういったようなことを、イギリスではその歴史のいろんな展開があってそういうような、混合君主制となってたんですね。でそれと区別するためにフランスではややそういうような混合君主制ではなくて絶対君主制だつまり、それで読み続けます。言い換えると絶対君主制という当時の意味は完全なる君主制であるという意味で捉えていました。また言い換えると王は完璧にどの機関からも独立されているからこそ国において王だけは純粋な至上権威を持つという意味です。つまりその、主権、いわゆるその、近代的な言葉をあえて、使ったら主権は、君主にだけあるということでそして、絶対というものは基本的にその独立しているということでその地上の、国内のどの機関人々貴族であれ、聖職者であれ何でもいいんですけども一応独立してて
純粋な主権者であってで、市場権威を持つということです。その意味でした。でこれから、いくつかの点に分けてご紹介していきたいと思います。まずその第一点は、いわゆるその初めてこの論文の、うちのその国学院の方で紹介してみたときに、相談の段階で最初に言われたのはその、これはきれいないわゆるその理論なんですけど、実際には存在しなかっただろうと、いわゆるその思想だけというような、印象で受けられたので、でそれは私はその初めてそういう、感想を聞いたときびっくりしましたけど、なぜかというとその、フランスの学会でこういったような話は法制史の専門家なら常識なので、いわゆるその思想、あるいはその法学あるいは法的の理論だけではなくて、過去に以前に具体的にフランスではそういったような体制があったことをこれからちょっと示していきたいと思います。ちょっとわずかだけになりますけど、いくつかの具体的な例を挙げて、それをちょっと示したいと思います。今日はまず、つまり、全くその利権、君主制とかそういうようなことは存在しなくて、当時は。だからといって、君主をあるいはその国王が、乗っ取るその、従うべき法はなかったわけではないわけです。ただ、自定法ではなくて国王を超えたいくつかの法があったんですけれども、それは、まさに慣習法であって自然法であって、いわゆるそのカトリック信徒としての守るべき掟などでしたけれども、つまりその意味で純粋な絶対君主制だったわけです。つまり、このような国王を超えた法は、その国内の誰も一人も、そういうようなことを、いわゆるそのまず決定することはできなかったし、決定しなかったし、そしてその国王にそれを、いわゆるその押し付けるようなことをできた機関とか、人とかいなかったわけです。で、こういう具体的に言うと、ここにいくつか、取り上げていきたいと思います。全体的に言うと、なぜ絶対君主制だったのになぜ、フランスでは国王が好き勝手にできなかったかというと、主に言うと、その3つの言葉で要約することができます。宗教、正義、伝統。宗教というのは、カトリック教会、そしてカトリック信徒であることによって、信徒として守るべき掟、道徳、そして、儀礼に、筆跡に授かるような、そういうようないろんなところ、そういういろんな、そういったようないろんな、守るべき法とかありました。あと正義というものは、後でそれもちょっと触れておきますけれども、長い伝統もあって、いわゆるその抽象的な正義ではなくて具体的に、不正を正す現場で、いわゆるその秩序を正しくそれぞれの分に置かれてそれぞれの分に合わせてそれぞれに、その恩を返すか罰を返すか、そういったようなやり取りなんですけれども、ちなみに言うとその正義という言葉は、古典的な意味で言うと道徳を指して一つの徳を指して、いわゆるそれぞれの人々にそれぞれの分に合わせて、返すべきことを返す、返すべきことを返すということは、恩返しという意味でもなんですけれども、でも罰という意味でも、例えば盗んだら、その盗まれた分
それを償うべきとして、正義を、果たさなきゃならないんですけれども、でその中に、国王は法の番人、正義を全うする、大きな使命があって、それを、果たすためにフランス革命以前のフランスでは、特徴的な、司法制度が、少しずつ歴史の重ねで、形成されてきました。これからいろんな意味でその司法体制が国王が決めてたんですけれども、その最初のいろんな書記官でもその体制として、いろんな全国で具体的に国王の働きがどこでも、その手が及ぶようになってたんですね。ただ近代的な国家と違って、現場の特権、つまり現場の具体的な自由を犯すことは非常に難しかったわけですね。で、3つ目の言葉なんですけれども、伝統でいうとき、いわゆるその慣習法、前例主義というか、その過去を見て何がやってきたかにも続いて、あるいはその手続き法的、形式を決めて形式にのっとったらいわゆるその助けとなっていくというような、いろんな工夫があったんですけれども、で、具体的に言うと、まず、フランス以前の革命では全体君主制でしたけれども、つまり国王の権威ですね、権威は絶対だとして、しかしながら具体的に言うと、全ての決定をすることにあたって基本的に、根回し、現代風に言うと根回しになりますけれども、ちょっと昔の言葉で言うと法律、つまり公文制度、必ずそのいろんな人々の、意見助言をもらった上に決定していた、というような、慣習的な、決定意識がありました。でそれを具体的に、そうするためにいろんな実はその、歴史の中にいっぱいありますけれども、いろんな、そういうような国王の顧問のために設立されたいろんな制度があったわけです。ここにちょっと、載せておきましたけれども、これもエピソード先生の、書き写しのままなんですが、そういうような、いろんなことがあります。ちなみに一番、有名っていうか一番、その力のあったのは、力っていうかかなり重要な役割を持つようになったのは高等法院と呼ばれるものですけれども、ちなみに高等法院はフランス語でパーレモンというんですけれども、今の、現代フランス語で言うとパーレモンは国会になります。国会ですね、集会、そもそもの語源は話し合う場という意味なんですが、それはいいとして、一つだけでもあと、例えば、それはあまり、ちょっと細かい話になりすぎるとあれなんですから、あまり入らないんですけども、一つだけ、具体的にその、13世紀、12世紀からフランス国王の自分の動きでいろんなこういうような制度を設けていきまして、例えばその、なぜ設けたかという
かというと、その自分の形態する勅令直書を基本的に確認してもらうために設けていきました。あるいはその、全国で、国王の、審裁、つまりその裁判における、国王のご判断を、求める人々が増えた分、国王ご自身で全てを裁くことができなかったとして、その自分の代わりに代理人としていろんな、そういったような高等法院あるいはいろんな、裁判所を設けました。一応任命して自分の名において、正義を全うさせるという、ことを出発にして、フランスの司法体制と、行政が出来上げていました。ちなみにその昔のフランスではいわゆるその行政権と裁判権は一致してたわけですね。常に裁判官が行政の人でもあったわけであって、いわゆるその現代でいうとその三権の分立はなくて、基本的に国王の代理人となってて、現場あるいは地方に置かれて、で、ただしその現場でのいろんな、特権とかあるいはそのいろんな裁判所もあったんですから、必ずしも全てを裁くことはできなかったんですけれども、もしも現場での、例えばその領主、と何かの主導会が裁判所を持ってたとしても、何かの争いで、その当事者が結局、その何かの利権のその現場での争い、利権の争いがあって、国王に直接行って国王の、決裁を求めることになって、でこういうように少しずつ、フランス国王の、王権が強くなっていきましたね。それでルイ14世とかなっていきますけれども、ちなみに、はい、で国王ですら、あと自然法などもありましたけれども、一つ、例えば国王自身が、1771年、ルイ15世はこういうように、事例は数えきれないほど多いんですけれども、でも一つだけを、取り上げるとこういうようなものがあります。例えばそのルイ15世は、そういうようなことを言ってたわけです。市民の生命、名誉と所有権について国王はこういうように、言ってたわけですね。喜ぶべきことに、それらを犯すには真が無力にある。つまり、絶対君主であることは非常に強調されてたわけですけれども、当時でも。しかしながら国王ですら、いろんなことに手を及べないと自分で認めてたんですね。で、具体的に言うと、例えばその財政だけで言っても、それは諸々的なんですけれども、おそらくそのフランス革命以前に一番権力者として一番強かった時代は、ルイ14世の時代だったでしょう。ルイ14世ですら、第5共和制のフランスにおける、大統領の権力に比べたら一般もなかったと思います、ね。具体的に言うと、もう基本的に例えばその、いろんな戦争をルイ14世がやったんですけれども、1700年あたりの戦争になるともう非常に厳しく全ての貴族が死んでいて、基本的に、兵士たちは貴族でしたから、そして高等貴族で、その当時のちょっとその、宮廷の、伝記を見ると、なんかある戦があって、戦の後、宮廷の状況をちょっと描写している文章がありますけども、みんなボロボロになって、怪我してて、
かなり厳しい目に遭わされているというようなところがありますけれども、で財政はそれほど厳しかったから、ルイ14世は全国民、当時は国民と言わないで、もろもろの地のもろもろの民に向けて、いわゆるその国王としてお願いがありまして、ぜひともフランス語が戦争に負けないためにちょっとだけでも税金を払ってほしいというような正式な請願を国王がやります。なぜかこういうことを言うかというと、そのルイ14世ですら税金を全然集めることはできなかったわけです。調査によると平均で革命以前のフランスでは、平均の税金は全ての税金を含めてですね、5%から10%まで実際の数字だと、現代に比べたら、桁違いと思いますけども、特にフランスでは。で、それはちなみになんですけども、フランス革命が起きた一つの原因は、フランス国家の財政は非常にピンチとなったから、三部会が集会をせざるを得なくなった部分が大きいですね。しかしながらとても面白いことに、全く税金を集めることはできなかった分、フランス革命直前のフランスはおそらく歴史上で見ると一番豊かな状態だったし、一番金持ちだったわけですね、みんな。やっぱりそのいろんな特権がそこであったりして、全然税金を集められなかったし、で集めようと思ったらやっぱり、当事者の同意が必要だったわけですね。その分今革命が起きて、その革命以降になるともう税金を払うは義務化されたということで、やっぱり、もう今でも税金を払わなければもう罰されると思いますけれども、それは、前期代のフランスはありなかったことですね。そういうところもありますが、でちょっと次のテーマに、まずそのちょっと小結びとして、全体君主制は実際そういうような正解だったということをちょっとだけわずかでも示したかった、ところです。つまり、主権は君主にあって天主の代理人であるとして、この世では、共通然、つまり生族に関する全ての物事について、いわゆるその国家の市民の幸せ、国のためなら絶対の権威は、国王にあったということは明らかに、いわゆるその示されて、普通にそういうふうにはっきりと考えられてたわけですね。しかしながら、その運用において非常に、いわゆるその穏健的な、体制だったわけですね。それも、そのフランス革命以前の、法制史の専門家、あと歴史の専門家なら、みんな揃って、同意しているほど、もう非常に、18世紀は例えば非常に自由な時代だったわけですね。その現代よりも何倍もいろんな意味で明らかに。裏を返せばそのフランス革命もいわゆるそのフランス革命が可能になったのもそういうような時代だったからだと言えるかもしれません。そういうような自由がなければ、その啓蒙思想家たち、そういったようなとんでもない説を広く浸透させることもできなかったはずですけれども、それは逆説的ですけれども、でもやっぱりそういうようなことがあります。で、もう一つ、そのフランスではですね、絶対君主制でありながら、国王は自分の使命を果たすために、
最善を尽くして、その長い歴史いろんなことがもちろん出来事があったりしたんですけど、少しずつかなり均衡を保った、かなり、比較的によく正義を全うする制度を、自分の動きで、作っていきました。その法制史の専門家の言葉を借りると、ピッショ先生の表現を借りると、慣習的な憲法があって、で実際の運用において、現代風に言う、憲法主義的な運用がありました。ただし、その憲法というものは、いわゆるその、実定法ではなくて、慣習法、いわゆるその国の基本的な、つまり成文化されてない法律こそは、そういったような憲法だったわけですね。つまり、人々によって変えられない法という位置づけだったわけです。この意味で革命以降はその憲法主義は変わらないんですけど、ただその憲法主義の対象が変わります。革命以前ならその憲法というものは天主が決める、ある意味でその神様が決めるというような位置づけであって、あるいは長い歴史の英知、つまり慣習、洗礼、あるいは、宗教、カトリック教会の掟、そういったようなものからなってたんですけども、革命の後に単純に自定法は憲法となります。つまり人間が変えられるものだとして、そして基本的に、何でもありということになりますね。革命以前のフランスでの憲法は、変えられなかったわけですね。何かを変えるためには、少なくとも一番緩いところは慣習法だったと言えるかもしれませんけど、慣習法を変えるためにも数世紀が必要になってくるわけですね。つまり、とんでもないことが一気に出来上がることはほぼないような世界ですね。非常に大きな反乱が起きたとしても、このような意味で、どこでも、日本政治やっている中に、そういうような体制になっていますね。やっぱりその、前例主義にも続いて、律令制度とか、いろんなその基盤があって、それを、変えないようにしているところありますけど、それは別として。あと次に、ここで示したかったのは、まずその革命以前の絶対君主制、何であったのか、ちょっとだけ示したかったです。次に、ちょっとだけその、今までそのフランスの絶対君主制を紹介したから、その中に、どこでも見えている特徴もあるのなら、ちょっとキリスト教的な特徴性もあるわけです。で、その第2点として、ちょっとそのキリスト教的な特徴についてちょっと紹介したいと思います。まず、やはりその法は何であるかというところなんですけれども、一言で言うと、聖アグスティナスと聖トマス・アクィナスの法の定義を、示すにします。聖アグスティナスは、そう読みますけれども、キリスト教の教義に基づいて整理したところに、法の定義を定着化させました。それはつまり、4世紀の時です。5世紀の時です。5世紀の時です。正義という目的を中心に備えた法の定義を聖アグスティナスが打ち出します。その結果、不正なる法律は法ではない。もしこういうような法律があれば、これは単なる独裁者の気まぐれによるものであり、順法しなくても良い法律である。という教えを基本的な掟として打ち出します。そして、聖アグスティナスが説いたこの法の定義を、キリスト教、つまり、簡単に言うと西洋でも西洋と関係なくて、キリスト教の法的な文化のもとになったわけですね。つまり、
法律だからといって必ずしも、正しくないのなら法律ではないという。つまり簡単に言うと人間の超える正義があるというような意味です。それは聖書に基づいて形にしたものだけなんですけど、で、トマス・アクィナスは、このような定義を、法の定義を、簡潔に、示しておきます。法とは共通善を目指しての理性による規定であって、共同体の平和を担当している人によって交付される。聖トマス・アクィナスはさらに、いわゆるその、法のは何であるかについてその定義を体系化した結果、13世紀の時にこれを打ち出して、それ以来、西ヨーロッパではやっぱりその影響は受けて、基本的に法というものはそうでなければならないということです。つまり、共通善を目指して理性による規定であって、理性に反するものは法ではない。共通善を破壊、あるいは共通善を、害するようなものも法ではないというようなことです。そして、共同体の平和を担当している人というものは、基本的に君主、指導者、でも家族なら例えば、父ですね。なぜそういうようなくどい言い回ししているかというと、国なら国王なんですけれども、でも国の中にいろんな共同体があるから、それぞれのレベルに合わせてやっぱり指導者があって、それぞれのレベルに法もあるということですね。で、それぞれの共同体は必ずしも同じような目的とニーズを一致してないから、必ずしも同じ法を持たないわけです。だから必ずしも全ての法は一律してないというところもあります。家族なら家の、家長というかその、父というかその、家族のためにいろんな規定を、決められるんですけれども、でそういうあと、家族の上に村とか地方とか小局とか、もし仕事ならいわゆるその仕事のための、当時でいうとギルド、労働組合、いろんなそういうような共同体があったんですけれども、それは一つ、それは二つのところですね。つまり、まず正しくない法は法ではない。それから理性による規定であって、共通善のためにものであって、そして指導者が決定するものですね。それも大事ですね。つまり権威を持つ人が決めることであって、いわゆるその、それも大事ですね。で、もう一つのキリスト教的な特徴性は、その王権、君主、主権者がまずその法子則であるということです。つまり、君主は市民、国、共通善に奉仕する。それは単純に、福音に由来してて、特にその最後の晩餐の時、イエス・キリストは人たちの足を洗う時にはっきりと、こういうふうに言っておられます。つまり、あなたたちは、私は、あなたたちの、それは正確な意味じゃないんですけど、一応このような中身になっています。あなたたちの足を私が洗っているように、あなたたちも互いに足を洗い合いなさいという。イエス・キリストはもうすでに天主、誠の神であることを宣言したし、そしてもう当時の、師匠と、先生だったので、王のような存在で、王は当時ではこういうような足を洗う仕事は奴隷の仕事です。つまり、一番トップの人なら、の立場の人なら、あなたは奴隷のような仕事を
しなさいということですね。誰もそれは、強制的にさせることはできないんですけど、でもその基本的な、いわゆるその権威、特にその国王のトップの主権者が、つまり天主の代理人あるいはその法子職であるという、基本的な、模範は長い、そのキリスト教圏の政治と法制とにおいて非常に低流にあります。でそれも、部分的に近代につながってきますけれども、いわゆるその大臣もそうなんですけれども、大統領もそうなんですけれども、いわゆるその、もしトップにいるのなら奉仕すべきだというようなところがあります。あとちょっと飛ばします。ないので、で、ここまでちょっとその古典的な、王権のあり方を、大雑把に紹介したつもりなんですけれども、今度その近代になってどういうふうに変わったかについてちょっとだけ示したいと思います。基本的に近代は正面からカトリック的な秩序を否定します。フランス革命というものは当時でカトリックの国としておそらくその18世紀の間ですね、一番強かったカトリックの国はフランスだとして、カトリックの秩序を壊そうと思ったら、その当時の典型的なカトリック的な秩序を敷いてたフランスの君主制を、倒そうとしてた人々がかなりいました。で、全ての社会の在り方において、正面からカトリック的と前近代的な秩序は否定されてきた結果、フランス革命の後の近代的な国家が出来上がります。どこが、一番、いわゆるその法制的あるいは法的でいう法の世界でいうとどこが一番革命的だったかというと、次のようないくつかの点があります。まずその意思主義になります。つまり、意思は絶対化されます。例えばその民主主義なら国民の意思なら何でもあり。つまり、国民が決めたことだったら正しい点、そしてそれ以上に考えない。形式的にそういうふうになってますよ。憲法を見てもそう明らかですし、あと歴史の中に見ても恐怖政治はそういうようなことの結果ですね。でいわゆるその現実に反するような法律が、時々出てくるということもそこにも続くんですよね。とにかくその主権者の意思だったら、何でもありというところがまずそのフランス革命が大きく変えたところです。先ほどご紹介したように昔のフランスの国王は好き勝手に何もできなかったわけです。もし、道徳に反するものならすぐ、できなかったし、いろんな掟もあったし、監視法的なところもあったし、そういったようなソフトな制限がいっぱいあったわけですね。でも逆に言うと、その良いことのためにいろんなところで力を入れることができました。革命以降になると、もうこれは関係なくなってて、主権者が決めることだったら何でもあり。で、もう一つの、特徴は民主主義になりますので、基本的に主権者は国民だということで、で、その意思は、特定の人ではなくなってて、抽象的な国民の意思が
絶対的な君主になります。ちなみにそれは逆説的に聞こえるんですけど、でも実際に言うと絶対君主主義であるのはやっぱり民主主義です。そして近代主義的な国家体制です。いわゆるその意思を絶対化して何でもありという。でどんどんその全ての原子の現場、原子の特権などを破壊して全て一律する。それはもう悪循環になっていきますけれども、なぜ中央集権化になっていくかというと、国民の意思が良いもの、絶対に良い、絶対に正しいものだったら、当たり前のように個別の、に合わせ、個別の、いわゆるその、必ずしもどこでも一律に正しいことで、正しいことになってて、理論上ですね。つまり、もし少しでも違反性があるのなら、やっぱり一律にどこでも誰でもそれを守るべきですね。絶対的な良いことなので、国民が決めたものは絶対的に良い、絶対的に良い掟なので、いわゆるその良いの基準はもはや天主が示した掟ではなくなって、もはや自然法あるいはその現実はどうなっているかことによらないで、単純にその国民が意思したものなら正しいことになっているので、もう何でもあり。ここからイデオロギー、観念論につながります。その観念論などは前にもあったんですけども、政治的に凱旋したのは、勝利したのはやっぱりフランス革命の時だったと言えます。2つ目の、特徴は、実体法主義になる。それはある意味で、必然というか、その、実体法、つまり成文化された法、つまり憲法主義ですね。現代で言うと、もう皆、憲法、法律、万歳というようなところになっていると思いますけれども、まさにここですね。いわゆるその、書かれた法律以外に何の法が存在しないかのように。先ほど、聖トマス・アクィナスとか聖アグスティヌスとか、以前の秩序を完全に否定することです。つまり、法律を超える法はないという世界になってしまいます。具体的に、例えば現代につながりますけれども、会社でのコンプライアンスになります。もう決めた正当な形で、絶対的に権威を持つ、主権者が決めたものなら、あるいはその指導者が決めたものなら、絶対に盲目的に従わなければならないということになっています。そして、会社でコンプライアンスになりますけれども、いわゆるその文字主義、精神を忘れる文字主義になるというか、そういうようなところにつながっていきます。例えばその今度、海の日の時、マーチ・フォー・ライフがありますけれども、まさにそういうようなところですね。もし法律上、赤ちゃんを殺しても良いと認めた法律があったら、それは堕胎のいわゆる権利なんですけれども、それは良いことになります。法律にやってるから。でも、カトリックの信徒たちが言ってるのは、いわゆるカトリック信徒だけじゃなくて、本来ならば誰でも言える、実際に照らして言えることを、言えるはずなんですけれども、いや、赤ちゃんを殺すことは自然法に反するから、こういうような法律があっても、法律ではない。でも、いわゆるそのフランス革命によってそういうことが言えなくなる、言わせない、あるいはその言えなくなるようになっているわけです。で、それも、同じような、その実体、法主義の次の帰結というか、形式主義になります。もはや相対主義のようなところがあるから、つまり意思が絶対化されたので、もう善悪というものはもう相対的なものにあります。いわゆるその
よりどころがなくなります。前の世界ははっきりだったわけですね。聖書の掟、自然法的なところ、つまり上下の別、男女の別、いろいろそういったような、それは全て、あって、これは私たちが決めない外の現実がそういうふうに、そういうような秩序になっているから、いわゆる従わなければ問題になるよというような世界だったわけですね。いわゆるいや、いたから起きてというようなものではなくて、本来ならばその前期代の発想というのは、基本的に客観的な現実があって、客観的な秩序があって、その秩序を、に反するような行為を、あるいは、何かをやると、やっぱり、問題になっていくわけですから、やめた方がいいというようなところですね。というようなところがあったんですけど、実際に、ある意味で例えばなんて言えばいいかな、家族で、最低限の自然の法に従わなければ、つまり、結婚というような制度が、なければ、社会はどんどんおかしくなっていて、時には、破滅にもなりうるとか、あるいは例えば殺すなかれというようなことを無視したら、皆殺し合いになってもいいし、あとも耐えられないようになってて、で、耐えられない時に、いわゆるある程度の自然法に戻らざるを得ないんですけれども、ちなみにフランス革命はそういうようなところがあります。やっぱり全て現実を否定しているんですけども、恐怖政治になって、もうとんでもなくひどくなっている分、もういわゆる苦しくて生きられないので、やっぱりちょっと、あと、反動になるというか、行き過ぎということで、このままで、社会は自滅するようなところがあるので、消極的だったとしても、一定の自然法を認めざるを得なくなります。自然法、といっても、便利な言葉なのでそれを使いますけれども、あとフランス革命のもう一つの特徴はやっぱり現世利益、現世主義、もう世を完全に否定します。前のフランス革命の首都的な世界では、全ては旧礼のためにあって、世の、永遠の命に向かわされてたわけです。だからといってこの世はどうでもいいということではなくて、逆に大切にしかやらなくて、なぜかというと一つ一つ全てこの世でやっていることは次の、命にもつながってくるから、でもいわゆる例えば絶対的にいわゆるマルクス主義メシア的な信仰は世に向いて、あったわけですね。この世は絶対的進歩というような概念は存在しなかったわけですね。明日こそ、良くなる、あるいはいわゆる嬉しい将来、いわゆるマルクス主義者が言っているいずれか理想的な国家が出来上がるような、そういう世界はないんですね。もう、前期代の、基本、フランス人だったら例えば普通に、いや明日は今日より悪くなってもおかしくないし、あと具体的に悪くなることもあるし、戦争は永遠に終わらないし、なぜかというと人々は罪人なので、罪人である限り完璧な、この世では完璧なものは存在しない。だからといって何もしないわけではなくて、全力尽くして、やるべきことをやるだけであって、そういうような世界でした。7時になったので、どうしますか。
もうちょっと10分ぐらい本番になるかと思いますけれども、最後に東洋と日本の法制史を見て、の王権を見て、どういうのところが、似てるか似てないか、あるいはどうなっているか、ちょっと、まだこれは、本来ならばもうちょっと、掘り下げなければならないんですけれども、一応、2、3年ぐらい前から見てきた、中に、思いついたいくつかの指摘を、紹介したいと思います。ここはいくつかの、意味を載せましたけれども、簡単に言うと、まずそれも面白いと、先ほど、フランス革命の一つの特徴は意思を絶対化するというところがあったと言いました。実に言うと、人類学に照らしても民族学に照らしても、そして日本の場合、古代あるいは古代以前の歴史に照らしても、見事のりやっぱりそれぞれの社会における、天皇なり皇帝なり、王なり、そのトップの権威者の意思を絶対化するところがやっぱりあります。実は西洋でも同じように古代ローマもそうなんですけれども、あとそのところはいわゆるキリスト教化になったから消えるわけではないんです。残るんですけども、ただ厳密に言うとそこが、注意していただきたいところなんですけれども、一つ、皇帝なり天皇なりその意思は御事のりなので、御事のりだったら絶対的な、ものになるはずです。誰も逆らってはいけないし、逆らえないはずです。それは非常に普遍的な現象であって、原始的な社会に行ってもそういうようなところがあるし、中華もそうだったし、古代ローマ、古代ギリシャもそうだったし、ただ、必ずしも、誰がそういうような絶対的な意思を持ってたか、違いが値したんですけども、でも、多くの場合、一人の人に集中して一応、大君とか君主とか、その名前は別として、で近代になってでキリスト教の違うところは、その意思の絶対化は結局神様天主にだけ、いわゆる触れる、浮揚させるというか、結局天主の意思だけが絶対化されることになるので、地上で法の源泉となっている国王は天主の代理人になるので、地上では前と変わらないで絶対的な権威を持っているものの、いわゆる創造主なる、天主のような絶対的な意思にはならないわけですね。だからあと法施職、あるいはいろんなソフトの制限が出てきて、いわゆる法治国家などにつながります。この分、近代国家がそれをいわゆる前の状態に戻した部分があって、つまり改めて天主の意思ではない意思を絶対化したということで、キリスト教以前の時代に戻った部分がありますけども、最近言うと実はそれより、ひどいことに君主あるいは一人の人の意思を絶対化したのではなくて、国民の意思を絶対化したところに
それはおそらく歴史上なかったことです。こここそは、違う、非常に新しいことであって、こここそは、まあ、近代的なイデオロギーと絶対主義につながってくると思います。そしてちょっと訂正します。先ほど、基本的に、原始社会でも、非キリスト教の社会では、まあ、御事の理で、あるいは皇帝の、法律、中国で見られるように、君主主権者の意思を絶対化するところがあったと言ったんです。それは確かなんですけど、でも、さらに言うと、実はその自然法的、いわゆるその上に意思があるということは、どこでもそれも普通なら認められているわけです。つまり、日本の場合、天皇はいわゆるそのアマテラスの、神職を受けて、つまり神々の命令を受けてやっているとして、本来ならば天皇ですら従わなければならないこともあるというような、いわゆるその思想と言ったらあれなんですけど、いわゆるそういうところが残っているわけですね。基本的に、もう一つこれですけど、このことわざですね。中国から来ますけれども、非理法、言でしょうけど、権天、つまり、理は非に勝つ、つまり、非、悪い、非行あるいは悪い、行動とか、道理に負ける。でも道理にかなっても、もし法律がそれをやってはいけないとかやるべきとかあったら、法律は、道理に勝つ。で、権は、これは、主権者ですね。そう、日本の場合、天皇、中国の場合、皇帝なんですけれども、基本的に法律を決めるのは、君主、その主権者なので、君主は法律の上にあるということで、でも、君主の上に天が一応、面目上あります。そういうところはいわゆるその何かの上にある、基本的に原始的な社会では全て神々あるいは神の、意思を得ようとしていわゆるその、予言したり、いろんなあるいはその、呪術的な世界になっていきますけど、やっぱりその上にも主体的な意志があるというような、どこでも曖昧な形、になったとしても一応あります。ただ問題はその中身は結局具体化されてないので、具体的に言うと、あと大体の場合このような社会になっています。古代社会、古代の中国もそうですし、武家政権になったらそうですし、天皇はもうどうせ、あるいはその完全に迷信になって中身のない、あるいは中身は曖昧のままに結局好き勝手になるような、でも一応こういうようなところがあるよというものが残っています。それは近代的な社会と大きな違いだと思います。近代的になるともう完全にこうなってて、しかもその権は必ず国民になっている。あとよく言われているのは、ここはやっぱり、おそらくその東洋、東西洋の方、の中にこの順番は逆になってますね。やっぱり先ほどの生徒がさっき皆さんのように理にかなってないものは法ではないというようなところがあるんですけども、基本的に、中国の法制史を見てもそうなんですけど、日本の法制史を見てもそうなんですけど、法律があったらもう絶対になって、逆らってはいけないという、どれほど理不尽な法になったとしても、有名なところはその将軍がなんかその
犬を殺したらしきれいにするとかありましたね